この水鏡は天の夜平の内部へとつながっています。天の夜平にも同じような水鏡が至る所にあります。それらを見つければこことつないでさらに奥へ進む足がかりとなるでしょう。天の夜平は複雑に入り組んだ広大な世界ですが、しぐれさんにはその烙印があります。しぐれさんが進む道はおのずとその使命に従って導かれるはずです。各地の水鏡をたどっていけば、いずれ間がつくまりの神にもお会いできるでしょう。わかりました。ありがとうございます。いろいろと。いいえ、いいのです。どうかお気をつけて。お湯を沸かしてお待ちしておりますよ。
人間とは珍しい。ここはホタル屋、しがない雑貨屋さ。あやかし者のけ、地味猛量。そんなうつしおからあぶれた日陰者たちが俺の客だ。もちろんお前のようなはみ出し者の人間もな。商品の対価、それはコンパクだ。自分の魂を差し出すつもりがないのなら、ムクロの残りかすでもかき集めてくるんだな。コンパクの用意はあるのか？俺はまだまともだ。さあ、見てくといい。俺はまだまともだ。
帰りなさい、しぐれさん。無事に帰られてよかった。あちらの様子はどうでした？ヤクモさんの言った通り危ない場所でした。古い学校みたいな場所で、異界天野与平でしたっけ？異界って何なんですか？異界とはうつしおに重なり合って存在するうつしおとはまた別の世界のことです。古い学校があったのはうつしおからの影響かもしれませんね。異界といっても様々あるのですが、天野与平はその中でも得意な存在でして、なんせ神様が作った世界ですから。マガツクマリの神でしたっけ？ええ、そうです。マガツクマリの神は水の恵みと薬剤を司る神様です。天野与平を通じてうつしおの生命に水の利益をもたらしています。しかしその一方で天野与平には汚れが蔓延しています。汚れですか？水は生命を利益しますが、同じくらいに薬剤となって牙を剥く。恵みと薬剤は表裏一体。このうち薬剤の因となる力を汚れと言います。天野与平は汚れをこし取り、うつしおに水の利益をもたらしているのです。ろ過装置みたいな感じですか？ええ、まさにそうです。故に天野与平の水は汚れを含んでいるのです。汚れは触れればつきます。そしてやがてそのものの魂を腐らせる。魂が腐れば基礎を失った家のように心も体も歪んで朽ちていく。後に残るのは自分が何者だったかもわからないいびつな何かです。しぐれさん、天野与平の水にはくれぐれもご注意を。ところで私がお渡ししたカルタはお役に立ちましたか？天野与平の探索で勾玉がいくらか集まったはずです。その勾玉をくだされば新しいカルタをお作りしましょう。この先危険はさらに増していきます。ぜひお役立てください。